さてならば、さっきから釣れ続けとるわけですけども、ちょっとここいらで検証してみますか。イージーシェイカーのブルーは釣れるってことで、久しぶりにブーティーシェイク使ってみよう。ブーティーシェイク、さあブーティーシェイク釣れるのか。あれ、反応なくなったな。うわー、すっげえ抜け当たり、しかも豆でした。落ちた。オートリリースブーティーシェイク釣れるけど豆じゃちょっとね。来ますね。ブーティーシェイクでも釣れる。あれ、マジか。バレたよ、バレた。キングが甘かった。なんでかね。くそ。釣れると釣れるんだけどね。いまいち反応がいいか。色はよし。ブーティーシェイクも釣れるんだけど反応が微妙だったから、ちょっと変えてみましょう、ね、ブーティーシェイクね。じゃあ同じ青色だったらいいのかってことで、アジアダースキニー使ってみましょう。これちょっと欲しいんだよね。細いな。これ細いよね。ぶっといのがお好きなんだったら釣れないよね。どうだろうね。よし、行きましょう。アジアダースキニー。当たらないぞ。当たったね。食ったね。食いましたね。よいしょ。アジアダースキニーでも釣れる。21か。マグネかもしれんけど、はい、アジアダースキニー。アジアダースキニーよりアジアダーの方が反応良さそう。スッキリ来るね。向こうの人も連れてんね。何でも来るんか。よいしょ。アジアダースキー来ますね。
アジアダ好きに釣れます。他の道をケイテ君緑行ってみようか。EGC からの緑、まあこれは EGC からだから釣れるでしょう。 EGC か緑、果たして青色が良かったのか緑がいいのか。 EGC か緑釣れると思うけどな。あら緑反応ないか。まさかの反応なしか。もしかして EGC かの緑ちゃん釣れない？なかった。食ったな。乗らんかった。正面だ。緑反応ない。どうした？緑が反応ないですよ。7時かなのに。ってことでまたアジアダの水見つけてみよう。反応いまいちだったよ。釣れるね。釣れるね。釣れるね。だと釣れるね。これだと釣れるね。緑のたまたま投げるとこがまずかった。来ました。緑の EGC カーでも来ました。釣れるやな。ちょっと甘いけど。緑だ。釣れた。もう一匹釣っとこう。とりあえず検証として。でも釣れる。おお、しっかりした。はい、よいしょ。めっちゃ釣れますよ。よいしょ。緑でも釣れる。はい、緑でも釣れる。がよう分かった。結果緑でも釣れます。じゃあ次は何をしようかな。
新しいでピンクのアジアダ行ってみようか。はい、ピンクのアジアダ。はい、ピンクアジアダで行ってみましょう。当たったな。当たるけどちっちゃいな。残念な当たりだね。ピンクの当たり。いいじゃん。ピンク反応がいいっすね。ピンクのアジアダ反応がないな。いまいち。当たったけどちっちゃい当たりってなると、レーシングアジアダ使ってみましょう。さあレーシングアジアダどうか。出ましたね。レーシングアジャダは釣れますね。じゃあピンクのよいしょーと、レーシングアジャダを釣れる。じゃあピンクのアジアダがやっぱ色的にダメだったのかな。続いて人気虫。